犬坊の太郎、高村光太郎。太郎、太郎、犬坊の太郎、バカの太郎。今日も海が鳴っている。娘局場のビラを担いで、ブリキの缶を放置切れで、捨ててれカンカンとお前が叩けば、様子のいいお前が叩けば、海の波がゴーッと鳴って歯を抜き出すよ。ねえ、今日も鳴っている海が、あの局場のお染さんは、あの海の波へ乗って、あの海の先の先の方へ、とっくの昔行っちまった。こんな苦じをじみた調子は大嫌い。太郎さんもおさらばって、お前と海とはその時からの、あのしけの晩、局場のヤシの夜逃げしたあの時からの仲たがいさね。ね、空、今日も鳴っている。歯をむき出してお前を脅かすつもりで、浅はかな海がね、太郎、太郎、犬坊の太郎、バカの太郎。そうだそうだ、もっと叩け。ブリキの缶を捨ててれカンカンと、そしてそのいい様子を海の向こうのお染さんに見せてやれ。いくらなっても海は海、お前の足元へも届くんじゃない。いくら大きくっても海は海、お前は何と言っても口が利ける。いくら青くっても、いくら強くっても、海はやっぱり海だもの。お前の方が勝つだろう、勝つだろうよ。太郎、太郎、犬坊の太郎、バカの太郎。海に負けずにブリキの缶をしっかり叩いた。捨ててれカンカンと、それやれ、捨ててれカンカンと。